別の鎧を用意したのに。なあ斎藤、なぜあの鎧が私だと気づいたんだ。どうしてだろうな。立ち振る舞いが目に焼き付いてるのかも。ライルザの戦いずっと見てるから。私をずっとだと。次回斎藤さんができること。斎藤、そういうところだぞ。